意識不明に陥ったナルトは不思議な空間にたどり着き、そこで忍術の成り立ちに関する知識を得る。忍術、つまり忍衆の始まりに二人の兄弟がいた。天才の兄インドラと落ちこぼれの弟アシュラ。インドラは忍衆の優れた使い手であったが、指導者に選ばれたのはアシュラだった。仲間との絆を大切にするアシュラの生き様に忍衆の未来があると周囲に認められたのだ。だがインドラはそれを受け入れることができず、弟に襲撃を仕掛ける。この時より長きにわたる兄弟の争いが始まるのだった。この俺が力による完全なる秩序を作る。争いのない完全なる世界だ。そのようなこと、もうやめてくれ兄さん。俺は兄さんと戦いたくない。俺と戦うだと、お前が俺の相手になると思っているのか。この俺が力による完全なる秩序を作る。争いのない完全なる世界。もうやめてくれ兄さん。俺は兄さんと戦いたくない。俺と、お前が俺の相手になると思っているのか。この兄に抵抗。足、弟といえど容赦はせん。貴様を力による秩序、安寧を作ってみせる。兄さん、それではいたずらに悲しみを生むだけだ。人と人がつながり、手を取り合ってこそ本当の安寧がある。甘いな。それでは人はまとまらん。人が弱い、愚かなのだ。ならば天に選ばれし俺が導かねばならん。ダメだ。そのような考えでも人はついてこない。それはただ恐怖で人を縛っているだけに過ぎない。さあ、行くぞ。さあ、行くぞ。さあ、行くぞ。やだ。さあ、行くぞ。さあ、行くぞ。やだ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 。さあ、いつの間にこれほどの力を。俺に、俺を支えてくれる人が。そんな兄だ。俺は倒れない。これが絆の力だ。それが甘いというのだ。絆など何の意味もない。裏切られれば終わりだ。なら自身の力で世を治めた方が絶対的な安寧をもたらすことができる。最初から人を信じられないのである。そこに未来はない。兄さん、あなたの口述は確かに凄まじい。だがその目には未来が見えていない。シュラ様。俺が俺とお前との差だ。やるしきなさ。何の問題もない。おやる。発戦。全力で行く。発戦。我が身に秘める真なる力。まずいぞ。
による完全なる秩序を作る。争いのない完全な秩序。もうやめてくれ、兄さん。俺は兄さんと戦いたくない。俺とお前が俺の相手になると思っているのか。この兄に抵抗する。アシュ、弟といえど容赦はせぬ。貴様を殺し、力による秩序、安寧を作ってみせる。兄さん、それでもいたずらに悲しみを生むだけだ。さあ、人がつながり、手を取り合ってこそ本当の安寧がある。甘いな。それでは人はまとまらない。愚かなのならば天に選ばれし俺が導かねばならん。ダメだ。そのような考えでも人はついてこない。それはただ恐怖で人を縛っているだけに過ぎない。それが俺とお前との差だ。これ式のこと何の問題もない。受けてみろ。いつの間にこれほどの力を。俺は倒れない。これが絆の力だ。それが甘いというのだ。絆など何の意味もない。裏切られれば終わりだ。なら自身の力で世を治めた方が絶対的な安寧をもたらすことができる。最初から人を信じられないのであればそこに未来はない。兄さん、あなたの道術は確かに凄まじい。その目には未来が見えていない。主だ、邪魔だ。助けよ。行くぞ。全力で行く。行くぞ。まずいさ、行くぞ。おっと、当たらんな。真なる力を見せてやる。あの優しかった兄さんが。兄さん。アッシュ、俺は忍衆を、お前を決して認めぬ。アシュラとインドラ、肉体が滅んでもなお二人の作り上げたチャクラは消えることなく何度も生まれ変わった。
そして今、弟アシラはナルトとして、兄インドラはサスケとして転生している。チャクラはこう一つだけの力を増幅するものであってはならない。力が一人に集中すれば、それは暴走し、やがて力に取りつかれてしまう。今のマダラのように。忍術の成り立ちについて理解したナルトは、仲間のために戦うという決意を新たにするのだった。覚醒したナルトはサスケと共に再びマダラに立ち向かう。マダラは神獣をも取り込み、不死なる肉体を得ていた。かつてない強敵を相手に、ナルトとサスケのコンビが戦いを挑む。お前では俺を倒せん。俺は陸道の。バーカ、俺がお前を倒すんじゃねえ。俺らで倒すんだってばよ。お前をな、マダラ。目の前だ。にこそある。夢こそ理想を叶える手段なのだ。夢うるせえよ。行けるぜ。そんなに夢の中に生きてえなら、お前だけが生きやがれ。さっさと寄れ。甘い。いやいや、
もう少しで俺の道が正しかったことがわかる。真の意味で人々が幸せになる。俺の無限つくよみによってな。忍びたちの道は終わる。新しい夢の道が始まる。さすがに元死人なだけあるな。寝言は長い。俺たちの道は無限つくよみで終わらねえ。まだまだ先まで続いてんだ。忍びたちの道は俺たちが守る。行けるぜ。無意味だ。これが神の力。ここまでやるからな。まだだ。まだ終わってねえ。いけないよ。潰して。いけるぜ。これが神の力。遅い。ぶっ飛ばす。さっさと呼べ。ぶっ飛ばす。仮初めのものに過ぎん。真なる平和は夢の中にこそある。夢こそ理想を叶える手段なのだ。夢よりうるせえよ。そんなに夢の中に生きてえならお前だけが生きやがれ。行けるぜ。今なもう少しで俺の道が正しかったことがわかる。真の意味で人々が幸せになる。俺の無限つくよみによってな。忍びたちの道は新しい夢の道が始まる。さすがに元死人なだけあるな。寝言が長い。俺たちの道は無限つくよみで終わらねえ。まだまだ先まで続いてんだ。忍びたちの道は俺たちが守る。ここまでやるとはな。まだだ。まだ終わってねえ。ぶっ飛ばす。さっさと。さっさと呼べ。うせっぱしの世界もお前のことも俺は絶対認めねえ。移住惑星螺旋手裏剣。
マダラはナルトとサスケを退け、無限ツクヨミを発動させる。だがその直後、クロゼツに胸を貫かれてしまう。お前が無限ツクヨミを完成させ、チャクラを消耗しているこの時をずっと待っていたのだ。すまん。何？どうなってるの？代わりにそこに現れたのは、チャクラを最初に持った始祖、大つつきかぐやの姿であった。
勝手に汗が吹き出やがる。なんてチャカラしてやがんだ。まだあの日じゃない。こんな奴がいるとはな。神そのものの力を持つかぐやにナルトたちは苦戦を強いられる。だがオビトから再びシャリンマンを受け取ったカカシが元第七班のメンバーに指示を伝え、体制を立て直す。俺たちで世界を救うぞ。了解。すべてのチャクラはわらわのもの。もう一度チャクラを一つにする。これがお前たちに残された終わりの道。つまるところ、忍びという、よっとよっと、歴史の終わりだ。忍びの歴史ってのは、無限の忍者ひざまと死にざまがずっとずっと続いてる。すげえ無限なんだ。てめえらが手出していいような、そんな軽いもんじゃねえぞ。終わらせねえ。飛べ。忍びの歴史は逃がさず俺たちで守り抜く。ここまでやるとはな。まだだ、まだ終わってねえ。忍び風情がいくら吠えようが貴
様らに未来はない。消えよ。遅い。時は満ちた。逃がさぬ。お待たせ。飛べ。逃がさぬ。読みの無力、お前には逃がさぬ。あまり遅い。お前には取る。お前たちは死んで、そして母さんに吸収されるんだ。それがお前たちに残された終わりの道。つまりとこ、忍びという歴史の終わりだ。勝利の歴史くらい、もう抵抗をやめよう。みんな行くってばよ。いろんな忍者、引き裂めた死に様がずっとずっと続いてる。すげえ重いもんだ。てめえらが手出していいような、そんな軽いもんじゃねえぞ。終わらせねえ。死を覚悟せ。歴史は俺だって守り抜く。逃がさない。そう、逃がさない。ここまでやるとはね。まだだ、まだ終わってねえ。今楽にしてやる。お前は革命の邪魔でしかない。叫びかぞ。同じ女ならバカにしないで。今だ。シャンナラー。よっしゃ。行くぞ。地獄転生。第7班は力を合わせかぐやの封印に成功する。かぐやに吸収されていた美獣たちも解放され、長く苦しい戦いがついに終わりを迎えようとしていた。父ちゃん、消える前にお前に言っとかなきゃって思ったんだ。誕生日おめでとう。サンキュー。あっちで母ちゃんにも伝えてくれ。俺のことは全然心配なんかすんなって。しっかりやってんだって。わかった。全部しっかり伝えておくよ。
あとはナルトとサスケが力を合わせ無限つくよみを解除するのみだが、サスケは五影の処刑を宣言するのだった。これが俺の答え。革命だ。地縛転生。兄弟喧嘩はここで終わりにするってばよ。裏切り者の汚名を着せられ誰にも認められることなく死んでいったイタチ。イタチこそ本当のホカゲであると結論付けたサスケは兄のように全ての憎しみを一人で背負うことを決心したのだ。だがそれはイタチ自身が否定しナルトに伝えたことでもあった。ホカゲになった者が皆から認められるんじゃない、皆から認められた者がホカゲになるんだ。サスケはイタチの生き様が分かっていない。ナルトはそう指摘するが、サスケの決意を翻すことはできない。過去の迷いは断ち切り一新する。お前を切るのをはじめとしてな。切らせねえ。俺は全部過去の人たちから学んできた。サスケはお前に任せる。お前なら弟を止められる。絶対に切らせやしねえ。かつて二人が激突した終末の谷でナルトとサスケの最終決戦が始まるのだった。ここでまたお前が負ける。あの時と同じ拳はもう食らわねえよ。それにホカゲだってお前には渡さねえ。お前はホカゲが何なのまるで分かってる。お前の力じゃこの俺に届きやしない。燃え尽きろ。Huh!
よっと、どうなったのよっと、よっと、お前の力じゃこの俺に届きやしない。燃え尽きろ。ここで果てるのさ、ナルト。燃え尽きろ。よっと。それ全部過去の人たちから学んできた。第7杯や仲間たちがいるから前に進んでこられた。今の俺を作っているもんだ。絶対に切らせやしねえ。だったらどうする。分かってる。お前の力じゃこの俺に届きやしない。燃え尽きろ。抵抗しやがって。さくらちゃんと約束したからな。お前を連れて帰るって。今度こそ約束を守る。押せ。これでどうなったよ。負けねえ。絶対に。お前がいなくなればもう俺の革命を邪魔する者はいない。で終わらせる。全てのケリをつける。させやしねえよ。俺とクラマでお前を止める。それ歴史や仲間やみんなのつながりを守る。もちろん
サスケを本意させることはかなわず、もはやなすすべがないかに思われた。しかし、どうした？まさかもう諦めたわけじゃないだろうな。あれ式のことでお前たちのつながりは切れるものだったか。違うだろう。俺とオビトがそうだったように、お前とサスケのつながりもそう簡単に切れるものじゃないはずだ。思い出せ。お前は俺とカカシを再びつなげてくれただけではない。かたくなだった俺の心を、いや、これまで多くの者の心をお前は溶かしてきたはずだ。敵対していた者、憎しみに包まれた者、他里を拒んでいた者も、痛みを抱えていた者もだ。あの美獣すらも、そして世界のわだかまりすら、お前は溶かしてきたんだ。なら、あとはたった一人だけだろう。頑固な友を助けることなど、お前なら造作もない。そうだろう。なに、大丈夫だ。お前の背には多くの意志が集まっている。師や兄弟子、そしてこれまでに作ったつながり、仲間たちの意志が、力が足りないのなら皆の手を借りればいい。それがナルト、お前の作り出した力なんだからな。お前の心はまだ死んではおらぬ。自ら闇に沈もうとするのなら、その手で無理やり引きずり出してやれ。手を振りほどくのなら、その叫びで目を覚まさせよ。届かない思いなんて絶対にない。みんな信じてるよ、ナルト君は。不可能を可能にできるとな。だからさ、ナルト、こんなとこで休んでんじゃねえよ。もっとカッコ悪くもがいてみせろ。それが僕たちの知ってる渦巻きナルト。つながりは消えぬ。ならば拳を固め、再び立ち上がるんだ。目に炎を灯せ。雄たけびを上げろ。さあ、サスケ君が待ってる。行ってこい、ナルト。てめえのために、先のために、友のために、前へ。かつて関わった者たちの声を受け、ナルトは再び立ち上がる。友を助けるために。切れやしねえってばよ。つながり、つながり、うるせえんだ。お前はつながりがあるからこそ苦しいんだ。つながりが強ければ強いほど俺を悩ませるんだ。ナルト、てめえとのつながりが一番めんどくせえんだよ。なんで闇に行った俺をさっさと切り上げられ。仕方ねえだろ。俺はお前のことを兄弟だと思っちまってんだ。だからもう体と心が勝手に動いちまうんだよ。お前が一人にならないようにってずっと考えちまうんだよ。お前はよっし。
助、お前も知ってんだろ。俺は昔里のみんなに嫌われてたけど、俺も昔は里のみんなを恨んでた。一歩間違えればお前みたいに恐ろしいことを考えたかもしれない。そう、俺はいつも一人だったけど、同じような奴がいるって分かって嬉しかった。本当はすぐに話しかけたかったけど、それはやめた。何でもできるお前が羨ましくて、勝手に俺のライバルに決めた。お前は俺の目標になった。何にもなかった俺がつながりを持てた。第7班で任務やってよ。お前みたいになりたくてずっとお前を追いかけた。だからサスケ、これまでずっと言いそびれてたけど、俺はお前と会えて本当に良かった。ナルト、お前が今さら何を言おうか俺は変わらない。お前も里の奴らも人に送らず全員潰す。行き着くところ、お前の選択は俺を倒して里を守った英雄になるか、俺に倒されてただの負け犬になるか、そのどちらか。負け犬になんかならねえし、お前を倒した英雄になんかにもならねえ。そのどっちでもねえよ。何なんだてめえは、一体何がしてんだ。ここだ、ここだ。暴けろ。以前と同じように俺はここでお前に勝つ。お前はまた俺に及ばずに負けるのさ。俺があん時とは違うって分かってんだろ。もう負けねえよ。違う、お前は変わってない。それが俺を苛立たせるんだ。だと昔から変わらないお前のその態度が。俺ってばお前みたいになりたかった。お前は俺の憧れだった。お前も俺も最初から分かってたんだ。口のこと出さないけど、俺たちは友達なんだってことは。俺はお前をオロチマルに渡したくねえんだってばよ。なんでだ、なんでそこまでして俺に。俺にとっちゃやっとできたつながりなんだ。だから俺はお前を止めるんだってばよ。つながりか。だったそのつながりを俺は断ち切るまでだ。それが死んだ。最初からいなければ俺は残念だったな。
最初からお前のそばにいたのが俺で、俺ってばしつこいからな。お前が諦めるまで俺は諦めねえぞ。フッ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 フしやがれ。毎日すかしやがってムカつくんだってばよ。お前はああてめえこそいつもバカしやがって、目に入るだけで目障りなんだよ。へえ、お前は俺の真似できねえだろ。俺ってばすごい。レベルが低いんだよ。情けねえと思わないのか。うん、全然思わないってばよ。お前こそいつもジメジメしやがって、見てるだけでイライラするんだってばよ。ああ、もっとみんなと遊んでみろよ。一緒に遊んだらお前だってって何言ってんだ俺。バカバカバカ、勝手に混乱しやがって意味わかんねえやつだな。これまでの戦いを
死力を尽くして戦い、思いをぶつけ合ったナルトとサスケは互いに重傷を負う。動けなくなった二人は河原に並んで横たわり、ついにサスケは己の負けを認めるのだった。俺は俺自身で己に決着をつける。死んで決着つくなんて思うなよ。死ぬぐらいなら生きて俺に協力しろ。俺のやりたいことは全忍びの協力だ。もちろんお前も含めてだぞ。俺がまたお前に盾つくかもわからんぞ。もうお前はそんなことしねえよ。なぜそう言い切れる？これ以上同じこと言わせんな。つうか、お前の方はまだ分かってねえのかよ。そういや、お前も意外にバカだったもんな。うっせえよ、うっすらトンカチ。その後、ナルトとサスケにより無限つくよみが開示され、囚われていた忍びたちは無事に解放された。こうして長きにわたる争いに終止符が打たれた。そして月日は流れる。己の人道を貫いたナルトは人々に望まれて七代目火影に就任し、木ノ葉隠れの里を見守り続けるのだった。渦巻きナルトの物語はここにひとまずの完結を迎える。歴史の礎、その修復はなった。礎の書は現世を救う鍵となる。よくぞ大役を果たした。伝説の三人、ジライアよ。歴史を紡いだ者にこそ分かることがある。黎明に始まり、過去をつなぎ、そして現在を作る者がいる。すなわち忍びの歴史とは、かの者を核とした物語とも言えよう。さあ、仕上げの時だ。名を記すがよい。己が胸に秘める心のままの名を。